船の上からジンベエザメを探します。見つけたらタンクは背負わず急いで飛び込め。何これ、人多すぎ。殴られるわ蹴られるわ。ダイビングでも挑戦。でもジンベエに追いつけない。誕生日の人もいれば王様の人もいる。王様？モルディブダイビングクルーズ3日目の1本目はアリカン礁の南部パネットーネと呼ばれるポイントに入ります。名前からしてイタリアのお菓子パネットーネのような根があるのでしょうね。もうおなじみですね。イエローバックフュージュラーの大群がお出迎えしてくれました。こちらはムレハタタテダイの本家とでも言いましょうか、純正のハタタテダイです。見た目はそっくりなんですが、少し大きいとか大抵2匹で推定近くを舞うように泳いでいるなど、なんとなく雰囲気が違いますよね。ナポレオンフィッシュですね。和名はメガネ持ちの魚というのですが、この名前で呼ぶダイバーには会ったことがありませんね。アオウミガメ。日本では保護が本格化したことやサメが減少したことなどで、その数は目に見えて増え、かなり仲良くできるようになったのですが、モルディブではあまり見かけませんでしたね。サメが多いからかもしれません。そしてまたもやテーブルサンゴに群がるヨスジフエダイです。これもすごい数です。それにしてもモルディブはヨスジフエダイが多いですね。おや、向こう側の群れは少し色がくすんでいるようですね。こちらはノコギリダイの大群。これもすごい数です。これまた黄色いもの同士でごちゃ混ぜになっています。うわー、それにしてもすごい数ですね。バスケットコートが軽く埋まるくらいはいそうです。このような大群は絶対に水族館では見ることができませんよね。そしてここも平らなテーブルサンゴの平原。このような地形が多いこともモルディブの特徴かもしれません。穏やかなようでいて、水面は割と波があるのですね。1本目が終わりました。なんか少しお腹が減りすぎて気持ち悪いです。それでは早く船に戻ってご飯にしましょう。朝食だけは辛いものがほとんど出ません。今日も海は穏やか、いい天気です。2時間ほど休憩をして2本目に出発。ツアー主催者のカッシーさん、今回出番少ないのでこの辺で紹介しておきますね。3日目のダイビング2本目です。ジンベエポイントに来ました。シュノーケルになるかタンクを背負ってやるかまだ決まっていません。その状況によって、タンクを背負ったりシュノーケルでやったりします。
浅いのでライトはいりません。できるだけストレスを与えないようライトフラッシュは禁止です。胴2の屋根に登ってジンベエを探します。浅いところで見つけたのでタンクは背負わずシュノーケルで行くことになりました。あ、もう目の前にいます。しかし人多すぎ。我々の船だけでも20人もいるのですが、他の船もどんどん集まってきています。うわ、もう蹴られるわ、殴られるわ。ほんと人間が一番怖いです。ジンベエの方もこれ以上はないというくらいゆっくり泳いでくれています。多分はしゃぐ人間を見て楽しんでいるのでしょうね。敵意があるとか好意を持っているというのは思っている以上に分かっているのだと感じています。これだけ水面でやかましくしていても全く逃げませんからね。しかしヘタレなアラちゃんはろくな絵が撮れません。あんなに遠くまで行ってしまっても元気な人たちはまだ食い下がっているようです。さすがコースディレクター、カッシーさんはこんな絵を撮っていました。人を避けるために前に回り込むのにも潜っていかなければなりません。さらに撮ってる間も息を止めているのですから、これだけの絵を撮れるのは本当にすごいことです。ってお前、よその船の全く知らない外国人です。モルディブまで何しに来たんだよ。いつの間にか周りは船でいっぱいになっています。はい、見えましたか？見えました。バッチリです。続けてダイビングでも挑戦。相変わらずジンベエはほとんど止まっているような泳ぎ方なのですが、なんとか離されないようにするのが精一杯。これが僕にとっては一番近づけた絵になりました。こちらはアクションカメラの映像。アクションカメラだと随分遠くに見えますね。この人たち相当必死に泳いでますよ。でも全然追いつけません。しかしカッシーさんはずるいよな。客をほっぽらかして自分だけちゃっかりいい場所行っちゃうんだもんな。いやー、それにしてもいい絵を撮りますね。ジンベエが行ってしまった後は何を見るでもなく猛スピードでただひたすら泳ぎ回るだけのダイビングになりました。ついていけなくなった人から勝手にバラバラに上がるというグダグダっぷりです。初日に腰を痛めていた僕はとてもついていけません。最後尾をフォローするはずの2人のガイドも僕を追い越して振り返りもせずに透視度の向こうに消えていきました。これが2回目のロストです。おっとまっぴらごめんよ。フィリピンボホール編でもちょっとだけご紹介したことがあるのですが、何を見るでもなくすごい速さでただ泳ぎ回っているだけ。外国のサービスはスタイルやレベルを客に合わせる気がないことが多いのです。
モルディブは全体的にこの傾向が強く、客が店に合わせるという覚悟とスキルが必要なようです。さあ、今回もどれが辛いか当てよう大会が始まりますちょっとここで船上生活をご紹介。靴はここに置いたまま下船するまで裸足で生活します。甲板には干し場がありますので、濡れたものも乾かすことができます。ほんの数時間で乾きます。船の階段は急で揺れますので、特に注意が必要です。それでは本日3本目のダイビングに行きましょう。小さなアーチを発見しました。大きなフグがいます。模様フグでしょうか。この手のフグは模様が複雑な上、個体ごとにもバリエーションがあったりするので、自信を持ってこれだということはできないんですよね。またもや大きな群れがいました。ヒメフエダイです。ヒメフエダイは金魚のように全身真っ赤な魚ということになっているのですが、僕は赤いものは見たことがありません。もっとも水中では赤は黒く見えるので、この映像でも黒いところは赤いのかもしれません。いつも群れている魚ではありますが、これほどの大きな群れは見たことがありません。またまたヨスジフエダイです。いつもあまり動かないので、このようなフォーメーションを見せてくれるのは珍しいですね。実は今まで全く興味がなかったのですが、こうしてよく見てみると綺麗な魚ですよね。これみんな群れの中に入り込もうとしてるんです。ちょっと僕も群れに入れてもらうことにしましょう。ヨスジフエダイはいつもこんな景色を見て暮らしているのですね。それにしても割とあちこちで見られる魚ですが、これほど全く逃げないで群れに入れてもらえるのはモルディブだけです。おお、まさに黄色い絨毯。僕の中ではもうすっかりモルディブの魚といえばヨスジフエダイになってしまいました。このカマッテちゃんのツバメウオが可愛いですね。こちらは一点フエダイ。なぜそんなところに点がついているのでしょうね。カスミアジの群れです。ヨスジフエダイを狙っているのでしょうか。青と黄色のコントラストが綺麗ですね。いや、だから君はもういいから。浮上する前にはいつも通り3分間の安全停止。綺麗でしたね。最高です。黄色の絨毯でしたね。天国みたいです。はい、3日目のダイビングが終わりました。黄色い絨毯のようなね、ヨスジフエダイの大群でした。
船に帰るとおやつが用意してあります。この春巻きすごく美味しかったです。穏やかな夕凪のひととき。そしてまた夕飯は辛いものとの戦いです。ちょうどこの日誕生日の方がいました。Very happy. 変な宗教だよね。なんか早速このセットを使って悪乗りする人たち。夜海に向かってライトをつけておくとものすごい数のプランクトンが集まり、それを食べにジンベエザメやマンタが集まってきます。ところが今夜は集まった小魚を食べに珍しいお客さんが来たようです。イルカの一家です。イルカのナイトショーで夜が更けていきます。ついにダイビング最終日、新鮮でまったりと思ったらアタック入った。何でも大群のモルジブ、やっぱりサメも大群だった。お前ちょっと近すぎ。しかも船が囲まれちゃってもう大変。ところが添い寝もしてくれる優しいサメだった。ここには全てが揃っているという奇跡のようなポイントにも潜ります。